Finished? General Yamara. May I ask in English? First of all, thank you for this opportunity. I appreciate the Rinpoche organizers and all the persons concerned very much. Rinpoche's teaching is extremely inspiring, and I have kept on listening to the teaching CDs for recent 6 or 7 months. After the earthquake in March, impermanence becomes very familiar to me, and at that time I wished that I didn't want to die before seeing Rinpoche. Today my wish has been fulfilled, and I think I should die peacefully anytime. So my question is, what is the most important thing to remember as if I doomed to die tomorrow? 日本語で言います。in Japanese。まずはじめにこの貴重な機会を設けてくださったことをリンポチェ主催者すべての関係者の方に感謝いたします。リンポチェの教えはとても示唆に富んでいて、ここ 7,8 ヶ月私はリンポチェの教えの CD を聴き続けてきました。3月の震災の後、無常は私にとってより身近なものとなり、その時にリンポチェにお会いするまで死にたくないと思いました。今日その願いが叶いますので、私はいつでも穏やかに死んでいかなくてはいけないなと思います。そこで質問です。もし明日死ぬ運命にあるとしたら、何を覚えておくことが一番大切でしょうか。ね、何個3時ばな。じゃあマシゼンゲシシアヨレ。仏教では前世と来世ということに関する説明があります。でね、そにしね、でね、じゃあめな。でね、かんてんごやまれた。かんちらんかん。かれてなんできれ、ちらかれてな。もし来世がないなら、明日あなたが死んだとしても何を大事にしたり、何をか思い出す必要も特にないです。いなやたんなんじゅてで、なんばさんじびちゅちぎゆせけんて、じゃあましじゆせぎわれ。なんですけれども、仏教では来世があると説明します。でね、じゃあましせけんて、べんますぎ、けしじゃちんばれ。なんじゅたとすただまんぶめとてけししやで。来世とか今世とか前世だとかっていうことに関する仏教での説明はすごく大きなトピックなので、この短い間に今日は説明できるものではないです。どんだんおまてれ、あんさん。じゃあましせけんて、とすちぎけししやがとす。で、その要点をちょっとかいつまんで説明すると、その来世とか今世とかっていうその、前世だとかっていう話っていうのは時間に関する理解です。べんな、ディリンタタチュランタタタタンでな言われた。ただ。あなたは今ここにいます。だディリンゴンタチュランパーロにサニヤロンディガナ。ディリンギタタンディダンサニギチュランにムトゥルムトゥ。チクバインスなチクバマレ。カガインやカガマレ。ムトゥバルタ。今今日ここにいるあなたと今日の夜お家に帰っているあなたとあなたが明日どっかに行かれているあなたは同じではもちろんないし、でも全く別ではないつながりを持ったそんなちょっと説明しにくい存在です。だサニンハトチュランにせでジブジ4人とな。ディリンゴンダニエルガナだんだんねサムのタンね。サムのドクチャタンテサムのコントロールがよればでそかついなやニュムロタンミュージックでニャンボでニャンタナサニンハトやロンドカナヤンタンはタンマチェネやロンヤキペチェペチェカルセコレレワチェンボ言われた。もし明日朝気持ちよく目覚めたいとするならば、そのムカムカしてたりだとかってそういうトゲトゲした思いをなるべく抑えて、そのヒーリングミュージックのようなそういう穏やかな音楽を聴いて寝たならば、次の日自然に穏やかな気分で起きられると思います。店員でかなたチャランペチャワン一番八ケレンギよな。たそにずしんどででねチェシュでなんかチェシュで
tene jayate jamdang ningje tene ha kotuna changchu bisam de jang kore もしあなたが来世と、前世を信じているのならば、一番大事なこと、もし明日あなたが死ぬとして今日覚えておくべき一番大事なことは優しさと慈悲と菩提心。 tene jambadang ningje te semjen yenla yang jamdang ningje yinda yin cherang la yang jamdang ningje kore cherang gi cherang la yang その優しさとその、何でしょうか、優しさやその慈悲の思いとっていうのは周りの人たちだけじゃなくてあなた自身にも持つ必要があります。 cherang gi cherang la yang cherang pena nganzu nangba yina devarship ningbo tathagata garba segindi yoare manzula manzogi ngone nganzogi ningbo te sanjere de te yin samne de la yiche de la nishe che kores 私たちは実際のところその、私たちの存在の核心は何かというとブッダだということなので、そうだなというその信じる思いと確信を持つ、強く持つことが覚えておくべきもう一つ大事なことです。 da cherang la ji control seginda dang de cha seginda de nyemong ba yena deso cherang gi rangjin mares loburu bare samgores もしそのムカッときたりだとかネガティブな思いが自分の心として生まれてきたらば、それは自分ではないんだな、ない自分の本体ではないと理解することが大事です。 yen rogres そのうちその一時的に生まれては消えていくものだ。 tene ngarang changpa mi jenda la yang ti devarship ningbo yores nishe che kores で自分が実際ブッダであるというだけじゃなくて、隣にいる皆さんもその存在、その革新的な存在としてはそのブッダだというそういう理解を持つことが大事です。 mi jenda pe dukja tende control yenge ngaja ken tisene nang sul tende yore mato ne sul tende mare samgores ですごい暴力的な人であったり意地悪な人でもそれは見た目の姿であってその本質はブッダだというその信じる思いが大事です。 o tende chene tene ti ngang la churang shi sona そんな思いを抱きながらあなたがもし死んだなら tene ti gi nupati chewa chima ki namche tangbo de leb de tik tik その状態で死んだならば次の体にあなたの心が結びついた時にその綺麗な心が最初の心としてに関係を持つことになる。 ti bakcha de その影響力がそこに及ぶことになります。 tene ko lo chung chung gane pe jamdang ningje sing de shub chembo そしたらばその次の来世のあなたはちっちゃい時からその優しさだとか慈悲だとかに親しみをすごく覚える。 tene sherap tongni sing de kesha de kodu gana shida hansa semba gabo tende chagres cha それで空想だとかってその仏教の知恵に関する教えをちょっと耳にしただけでも嬉しかったりだとかっていう次の人生があるはずです。 da ti teba chembo gi samba tang tang res これは大乗仏教の考え方です。 ay tinga da tuwachik che tene nga du tiring samja gi tuwachik じゃあそれでは最後に一つ質問をお受けして今日の講演会を終わりにしたいと思います。どなたかご質問ある方いらっしゃいますか。はい。リンポチェは映画を作っているということなんですが、映画という表現の手段を、なぜお選びになったかというか、演じるということを、なんていうんでしょうかね、舞台と比較した場合演劇じゃなかった映画っていうのは
時間の方向を今の起点にしてる後ろ向きというか過去の方向にしか時間が展開できないっていうか、それをなんていうんでしょうかね、さっきの時間のお話でちょっとありましたけど、はい、表現の手段として、はい、時間のモデルになぜ映画という表現の手段をお選びになったのかです。はい、わかりました。これにティワディ、그 밑에 저러디 밑타마르디 주셔야기 탑질라 가르치는 분들이 무비기 패치 체인지 나길래서 녜르바 롱인 줘야 됐어요. 롱인. 녜 롱인 줘야 돼. 밀라 주셔야기 삼로 짠이 매라. あと映画を作ることに関しては仏教のブッダの教えを教えたりっていうこととは関係は全然持ってないです。 그래서는 ngata lama resigorwa tedunge lega lese tamche samjena pengre samgi usare misu tende tsane mes 多分皆さんは私はラマなので私がやることは全部人々のためになることだと思われてるんじゃないかと思うんですけどそんなことはないです。 tende reagi reva yus manam jagi yus ina tende tanda yawa mare でもそんな風になったらいいなという祈りは毎日捧げてます。で지당 롱인 존에 펜토 시그레 저와 이네 단다버도 게 롱인 존야티 최르 펜 샘젠 펜 삼베틴데 그노 가야 좀 마서 一般的に言ってその映画っていう手段はブッダのそういう教えだとかを人々に伝えたりするいい手段だと思いますけれども私自身としてはまだそこまではたどり着いてないと思います。 딩외네 장보이 인스케자 本当に正直なところですこれは。はい。知事です。 오야 테네 테랑 인스타 트링한 zuke자 ラソン。 좋아 ラソン。じゃあ以上で今日の講演会を終わりにさせていただきたいと思います。どうもありがとうございました。ご視聴どうもありがとうございました。